集客を今まで以上に安定させたいリフォーム住宅会社の方は最強集客メソッドのブースにお寄りください。反響率50分の1を毎月12年継続したチラシの現物を無料でプレゼントいたします。キャッチコピーに数字を入れるとか、チラシの色は黄色がいいといった小手先テクニックではなく、50分の1という常識外れな反響率を毎月獲得し、しかも12年継続した秘訣をご希望の方にお伝えします。